大次郎さん。はい。大太郎。黒はどこ行った？ちょ、ちょ、ちょ。ゴロはどこ行った？黒は夜一緒にと言ったけど。ゴロはどうした？ゴロは。あ、完食してるじゃん、ご飯。ご飯食う？ジロー。ジロー、ジローパワー上がってきた？あ、行こう。とりあえず。ゴロー、黒。いた、黒。あったけ。ほな、ストーブつけといてくれたんだ。はいはいはい、だらい。なんくら。ゴロはゴロ。ゴロがいね、ゴロは。いないゴロね。チロおいで。はい、大丈夫、大丈夫。はい。いたゴロ。ゴロおいで。何がいた？ビビってんのか、まだ。チロ起きてきた。チロ入って。よし。偉いぞ。2日目でリビングまで進出したか。ビクビクしビクビクして。逃げられない、どうしようっつって。逃げられないってビビってる。チロすげえ尻尾が尻尾が折りたたまれている。チロチロチロゴロゴロおいで。うん。おいで。寒いでしょ？はい、ジロー、ゴロにも来たよ。はい。もうこれ寒い、ほら。体寒くなってるじゃん。いくらふわふわだからって。あれ黒黒今、自分で開けようとして入ってこなかったけど。いいからゴロ出ないで。んちょっとこの部屋に慣れて。ジローも。ほら、ジロー。逃げた。ジロージロー。ジロー。ほら、あい捕まえた。はい、黒。はい、黒。はい。黒と太郎は入ってこれるけど、チロとコロは出入りできないのお前たち。ったく。いくら。
はい、ジロー。どうだ、ジロー。おう。太郎はずっとうろちょろしてるな。黒はもうしっかり置物化してるね。黒が上がった。黒なんで急に急いで逃げ出した？あ、帰ってきたんだ。気がつくのが早いな。あ、帰り。ルリじゃない、なんだ食べた？まだ。白か逃げないのか。よし、太郎。あっちでご飯。行こう。あっちで猫にご飯出す。他の猫どこ行ったんだ？他の猫はどこ行った？頃すごい綺麗に食い切ったな。腹減ってたんだな。コロも来た。コロ食べて。コロ。クロ太郎。クロこっちほら。ほら。よいしょ。はい。やるでしょ。コロ食べないのコロは。チロむしゃ。太郎。チロ黒とゴロに探しに行こう。多分ここだ。ここだろ。ほら。あれいない。いなかった。あ、ゴロどこ行ったの？ゴロ。よいしょ。はい、はごろ。いやジローも上がってきた。上がってきたか。ビクビクしてるな、まだ。ゴロ。黒は？黒どこ行った？
チロ、お前が最初に出てくるとはな。なんで俺を避けて逃げた？せっかく出てきたのに。どういうことなの？ん？チロ、チロ、厄介だな、あいつ。捕まえられないタイプの猫か？お前がもし外に逃げたらそういう風にこそこそ逃げ回るのか？ん？ジロー、ジロー。なんなの？はい、はい、捕まえた。はい、じゃあ。どういうわけなの？あ、ゴロ。はい、ゴロ。はい、ゴロ。ただいまゴロ。はい、ただいまゴロ。はい、ただいま。よしよし。タロとクロは？実は出迎えサボりキャット。よし。タロいた。なんだお前。あ、ゲロ。重くそ。ゲロ入ってる。ゲロの横で寝てる猫。誰がゲロ吐いたんだこれ。チロ。楽しい。新しいフードいつの間にか完食されてたと思ったら、2階の布団の上に盛大にゲロが。その横で寝てた太郎氏だけど、あのゲロは太郎なんだろうか。エアコンつけとけばいいのに。いた。ここにいたの、黒。ご飯出したよ。なんでなとも言わないし、俺は帰ってから一回も出てこないの？黒、太郎も黒も。そういうところ、出迎えキャットとしてどうなの？どうなの？どうなの黒。昨日疲れたから寝てたのか？ぐっすり寝したのか？昨日移動大変だったもんな。はい、いいよねして。黒太郎、なんでお前たち今日は尻向けて寝てくんの？そうやって。黒。怒ってんの黒。俺が動いたから怒ってんの？黒。でも尻が上がってるね。尻ポンすると尻が上がる猫だね。尻ポンポン、ポポンポン、ポポンポン、ポンポン、ポポンポン。そんな猫。黒はそういう猫だ。太郎ガチ寝してんの？白とゴロはどこ行ったんだろうね。そろそろ二郎氏も落ち着いたね。あ、ゴロも。太郎も。さっきまでえらいドタバタしてたけどね。ドタバタキャットかと思った。おとなしい猫なのにね。ゴロもそわそわキャットだったけど落ち着いた？ゴロ。よし、じゃあ寝るぞ。寝れねえな。お前たちがこうじゃ。寝れないんですけど。寝るよ。